まずは自己紹介です。皆さんこんばんは。東京都知事候補の石丸俊二です。これどっちを正面にしたらいいんだろう。ちょっと拍手の量で決めようかな。こっち正面がいい人、こっち正面がいい人、皆さん今遊ばれてますよ。みんなちょっと皆さん忘れないでください。これ選挙の演説聞きに来てるんですよ。当初の目的見失ってるでしょ。楽しいですね。わかりました。じゃあ全方位的にぐるぐる回りながらいきます。こっちから始めて、でこっちにぐるっと回って、でまた往復して、これが10分ぐらい続きます。いや今日一番きついな。皆さんもうお気づきかと思うんですが、朝の8時から夜の8時までこれを毎日続けてます。多い時は18箇所、12時間でね、欲張り。ちなみに今日集まってくださった皆さんは、聞いてみるんですが、初めて石丸俊二を生で見るという方、やっぱり多いんですね。ありがとうございます。でもきっと YouTube では見たことあるっていう、そんな感じですよね。どうですか YouTube と比べて。かっこいい。すみません今言わせました。YouTube を通じて石丸俊二を知ってくださった方、よく聞くのが、思ってたより怖くないっていう、そんな感想です。実は今日ここに来る前に、知ってらっしゃるかな、川村真紀子さんという女性の経営者、インフルエンサーの方と対談をしてきました。その対談後で動画すぐ上がるんですけど、その方結構なあれですよ、いわゆるバリキャリです。もう金融で活躍されて、で経営、今会社経営されてるっていう、そんな方からもYouTube で見てたよりそんなに怖くないっていうふうに言われて、一体どんなイメージが YouTube を通じて全国に広まってたんだろうと、今日改めて少し心配になりました。改めて自己紹介からやっていきます。1982年生まれなので今41歳です。2つ前の仕事が三菱 UFJ 銀行というところで経済の分析をしてました。途中4年半アメリカのニューヨークに駐在して、アメリカ大陸を丸ごと一人で担当してました。北はカナダから南はチリまで、主要な全部で9つの国、それをぐるぐる年間100日ほど出張で回ってた、そんな時代です。その時に各国の経済、そして政治をとことん分析しています。そこから導かれたのは、やはり経済と政治、これがものすごく結びついているという事実です。その後帰国して、今度は地元広島県の安芸高田市に戻り、市長になりました。4年間、そして今です。この自分の経歴をまとめると、経済を知り、そして行政を知る、ここが自分の強みだと考えています。実はこれまで東京都知事というのはいわゆる経済人がいません。文化人や学者、官僚の方ばかりだったんですね。経済にそんなに詳しくない人が舵取りをした結果が今の東京です。どうですか。まあ悪くない。まあまあ、しかしこれを経済に詳しい人間が
舵を取ればどうなるのか。東京はまだまだ伸びるし、もっともっと豊かにできると思います。そう、私石丸伸二は経済人として、経済を知る専門家として、初の東京都知事となり、ここ東京を経済都市として成長させていきたいと思います。どうぞご期待ください。皆様ご期待ください。自身の経験談を交えた自己紹介でございました。どうもありがとうございます。さあ、それでは続きまして、政策についてのお話もお願いいたします。政策については YouTube の動画でもうご覧になったこともあるかな。演説の動画も結構上がってますよね。3つの柱があって、それぞれに3つのポイント、全部で9つという話です。で、その中で一番最初のやつ何かっていうと、政治再建です。で、さらにポイントの1つ目は都政の見える化、分かるか。これどうです、皆さん見えてます、分かってます。例えばここは杉並区か、区議会の動画をこれまで見たことある人、それぐらいですよね。だからそれ普通だと思います。あ、ちなみに秋田方市議会の動画ちょっと見たことある人ですよね。でしょ、これ普通逆ですよ。というか秋田方市議会普通見ない。ここ東京ですから。ちょっと不思議じゃないですか。でも本当は秋田方市議会のような話どこにでもあるんですよ。じゃあ広げましょう。東京都議会、都議会のなんか動画見たことある人ちょっと増えた、ちょっとあんまり変わんないかですよね。そう、区民の、都民の関心が向いてないと、どれだけ情報発信してても届いてないんですよ。結局見えてるようで見えてない、分かってるようで分かってない。そんな状況だとどうなるか、政治が緩むんです。政治家の意識が下がってしまうんですよ、どうしても。そんな中で生まれてくる政策、やっぱり完璧には遠いですよ。だからです、見えるか分かるか、意識を向ける、これが大事なんです。安芸高田市のおかげさまで公式チャンネル登録者数26万人、自治体として日本一です。なぜか東京都が3位だったかな。人口3万人でチャンネル登録26万、東京都は1400万人いて17番ぐらいです。どう考えてもおかしいね。しかしこれ、私が都知事になれば楽勝で変えられます。間違いなく変わります。他の人にはできなくても自分には絶対にできる自信があります。だってやってるんだから。皆さんがこれまでわざわざ安芸高田市で見ようとしてた、それが近くで見れるんです。チャンネル登録間違いなく日本一になります。ちょっと安芸高田には申し訳ないんですが、東京都が1番、安芸高田2番で勘弁してください。それができればおそらく YouTube の広告収入入ってくるようになります。東京都知事の年収3000万弱なんですけど、稼げるんじゃないんですか。だって秋田方のいろんなその YouTube からの収入、たった半年で1000数百万です。できない数字じゃないです、うん、YouTube の金の盾100万登録、夢じゃないですね。これもそれは自分ができると思ってるから公約に掲げてます。皆さんもう一回言いますよ、政治に対して意識を高く持たないと緩むんです。公約って掲げてもできないことを掲げさせちゃダメなんですよ。それ嘘ですからね。そういうものを全部排除して、私石丸伸二はできると思ったものしか掲げてません。例えばその都政の見えるか分かるか、
もう一個だけ言わせてください。経済の話をしました。これから経済の力を高めないと、蓄えないといけないんです。なぜか、それはこれから日本は大変な時代を迎えるから。今ね、肩車されてる女の子だ、今3歳とかですか。皆さん何歳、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 5歳、ごめんね、大きかった5歳。で、彼女が大人になるまであと13年、もう時間がないんです。ここから日本は経済大国から経済小国に向かいます。毎年確実にです。人口が減少するっていうのはそういうことなんです。毎年60万人70万人減るんですよ。15年先、2040年には日本全体で1000万人以上人口減ります。そうした時、必然的に今の子供たちは少数精鋭であることが求められるんです。だから教育、これが大事。ここまで話をすると、今の子育て支援、家計へのサポート、これを思い浮かべる方も多いと思います。もちろんそれは大事、必要なんです。しかしそれだけでは足らない。なぜかといえば、教育を受ける側でしょ、与える側があるんです。皆さん知ってる通り、例えば学校、このレベルが上がらないと結局子供たちはいい教育を受け取れません。だってないんだから。そのために必要なのが学校現場、学校環境の改善です。秋田方市でやった話、 YouTube で見たかな。全ての小中学校に給食支援員、学校用務員を配置して先生たちをサポートした。働き方改革が進むようにしたんですね。これに秋田方市で年間2000万かかってます。人口が500倍の東京都なら、その500倍、100億かかるんです。しかしこれを惜しんでる場合じゃない。せっかく皆さん集まってくださったんで、一つ昔話を聞いて帰ってください。まだ6時前なんでね、お腹空くのも我慢できるかな。20年ちょっと前、2001年か、小泉純一郎首相という方がありました。その所信表明の演説の中で出てきたのが、米百俵の精神。覚えてます？米百俵の精神。あれは長岡藩、今の新潟県の話です。江戸の末期に大変藩が窮乏してた。その日食べるものにも困ってた時に、米を100俵もらったんです。100俵ってどれぐらいかイメージあります？あの江戸時代の時代劇か、米俵、あれが1俵60キロなので、100俵ってのは6トンね。緊急支援物資米6トンってなんかありそうじゃない。それもらったんですけど、みんなすぐ食べたかったんです。お腹空いてるし。しかし食べずに偉い人が売った。小林虎三郎としてはです。売ってそのお金で学校を建てたんですよ。食べてしまえばすぐなくなるけど、これを学校に変えれば、これからその100票は1万票にも何万票にもなるんだと。これが投資です。昔話ですけど、今もそしてこれからも通じる普遍の真理なんです。これまでもそうやってこの国は豊かになってきたんです。翻って今、世界各国がものすごい勢いで前に進んでます。かつて日本は明治維新、江戸の後、産業革命で先んじる欧米列強に侵略されそうになりました。しかし持ちこたえた。殖産工業、なぜなったか、その大きな要素として言われているのが基礎教育の高さです。先日知ったんですが、当時のロンドン識字率3割、一方日本8割超えてたらしいです。だから日本は欧米列強に追いつけ追い越せできたんです。でも今どうですか。
下手したら逆転されてますよ。確かに小学校にタブレット、パソコン配られてます、一人一台。でも使い切れてるのか。先生たちはしっかりそれを教えてあげるように慣れてるのか、ね、だから学校方面に力がいるんです。これが公約になってます。もう一度お伝えします。石丸伸二が都市になった暁には、何としてもその100億円をはじめ財源を確保し、教育分野へ投資します。これが未来への投資、成長戦略の要、必ず実現します。ぜひご期待ください。皆様、石丸伸二にお任せください。新しい都政へと生まれ変わります。そしてより皆さんにとって身近な都政になります。さあ、それでは最後のお話をお願いいたします。今ここに集まっている皆さん、おそらくご自身がどういうふうに見られてるか分かんないですね。この場所から見ると紫のビニール紐によって多くの人が緩く縛られてます、ね、なんて緩い結束バンドなんだ。そのゾーンに入っている皆さん、もう仲間です。志を同じくする同志、同志がここに結集してる。そんな仲間に向けて今さらお願いなんてことはもはやありません。ただただ呼びかけます。今回の選挙、これを楽しみ切りましょう。そのためには一人でも多くの仲間を巻き込む、これが必要です。そのための作戦を今から伝えます。皆さんのスマホに入っている LINE、 その中にあるお友達、上から順に皆さんの気に入っている石丸伸二の動画を送りつけてください。もうね、有無を言わさず全部全部、まあ、上の方は家族や友人、ね、普段連絡を取る人です。しかしそれでも突然石丸伸二の動画が来たら、まあびっくりするでしょう。でも大丈夫、今日皆さんね、ライブで生の石丸伸二見てきたんだよ、ね、これで伝えてください。珍しい生き物を発見した、この手で。でその下になるときっと会社の人とかね、出てくると思います。ちょっと気遅れします。大丈夫です、選挙なんですから。この際、ね、大事なのはノリと勢い。でも会社ってなかなか政治の話普段しにくいですよね。なんかしちゃいけないような、そんな空気があるのも知ってます。でも自分が何に興味があるのか、何を推してるのか、自分が好きっていう気持ちはもっと主張していいと思います。これは政治に限らずです、ね、だって好きって気持ちに間違いはないんですから、全部正解ですよ。そしてその気持ちを大事にしてください。それはもちろん他の誰かの好きという気持ちも同じように大事にしてあげてください。その上で成り立つ関係、その中から生まれるコミュニケーション、そこに新しい視点があるんだと思います。これまでになかった付加価値が生まれてくるんだと思います。でもそれこそこれからの日本に大事なものじゃないですか。これまで通りを続けてたらこの街、この国続きません。新しいことを始める、それが今大事なんです。だからです、今
日本中がこのおちり戦に注目してます。全国民が東京都民に期待してます。日本の政治を変えてくれって。誰かに期待されるってワクワクしませんか。いいものですよね。その期待に応えられるのはここにいる都民、それも大人の皆さんだけなんです。子供たちにその権利はありません。まだ大人だけの特権なんです。そう、全国民が、そして子供たちが皆さんに期待してます。東京の未来、そして日本の未来は皆さんにかかってるんです。皆さん次第なんです。その意味で東京都民、今皆さんの責任はかつてないほど重大です。皆さんの力でこの東京を動かして、そして日本を動かしてみせてください。全国民の、そして子どもたちの期待に応えるかっこいい大人の姿を見せてあげましょう。期待しています。石丸伸二を、経済人として初の東京都知事を皆さんの力で誕生させてください。そして皆さんで一緒に今こそ東京を動かしましょう。